ここが好きだよ日本人へようこそ。海外から見た日本はかなり不思議な国に見えるようです。異文化を取り入れるときにアレンジを加える日本は独自の文化を生み出しているからかもしれません。ですが遠く離れた国でも人の営みの中には共通点が生まれるものです。今回は海外のとある町と日本との意外な共通点と違いに関するお話です。はい、私はエマ、パリ在住の大学生よ。大学では文学を専攻しているの。フランス文学は表現が繊細で心理描写が巧みだから学べば学ぶほど奥が深いと感じるわ。文学の歴史を紐解いていくうちにフランスに影響を与えたさまざまな国にも興味が湧くようになったの。特に日本は絵画でも文学でもフランスに大きな影響を与えたみたい。それで日本の文化に興味が湧いて調べるようになったの。日本の文化で特に気になったのは俳句ね。端的な情景描写からその奥にある細やかな心理を表現するところがフランス文学につながるような気がするの。実を言うとね、日本の文化を調べていくうちに日本のアニメを見たりコミックも読むようになったの。特にアニメは人物の表情だけでなく風景や音楽で心理描写をするところが素敵ね。今はソーシャルネットワークで気軽に日本のファンともやり取りができるからたくさんお友達ができたの。そこで特に仲良しになった女の子がいるの。名前はあゆみ。あゆみも大学生でコミックが大好き。自分で創作活動もしているんですって。それでこの冬あゆみと一緒に日本で開催されるコミックイベントに行くことになったの。とっても楽しみ。イベント自体は12月末にあるんだけどせっかくだから2週間くらい早めに行ってゆっくり日本文化を見て回ろうと思っているの。あゆみにはちょっと長めの滞在になるけど大丈夫って聞いたの。そしたら快く OK してくれて嬉しかったわ。パリの住宅は家賃もとっても高くて新しい家があまりないのよね。部屋も広くはないしってあゆみに伝えたら東京もそうよって。日本も都会に行くにつれて家賃が高くなるみたい。部屋も広くないから我慢してねって。フランスと日本の共通点を見つけたみたいで面白かったわ。私日本文化で特に好きなのが浮世絵なのよね。浮世絵に描かれた場所は今は電車の路線やハイウェイになっているっていうから実際に見るには乗り物に乗るのがいいみたい。私日本のシンボルの富士山を見るのを楽しみにしているの。フランスで一番高い山はモンブランって言うんだけれど富士山と同じく特徴的な形の山なの。高い山に神秘と権威を感じるところが日本人とフランス人の似ているところね。そういえば日本のコミックでは人がたくさん乗った電車が描かれているわね。フランスにも電車はあるけどあんなにぎゅうぎゅうに人が乗ることってないわね。日本人ってちょっと我慢強すぎない？そうでなければよっぽど電車の本数が少ないとか。パリは主に地下鉄で移動するんだけど日本にも地下鉄ってあるのかしらって疑問だったの。その疑問は日本についてすぐに判明したわ。日本は電車がとっても発達している国なのね。地下鉄はもちろんだけど地上の電車もすごく緻密に走っていたわ。よくあれでぶつかったりしないものよね。迎えに来てくれたあゆみと一緒にホームで電車を待っている時にたくさん話をしたわ。あのアニメやコミックで見るぎゅうぎゅうの電車は朝と夜に見られるんですって。本当に存在するなんて驚きよ。でも日本の電車の本数が少ないっていうのは間違いだったみたい。日本の電車は5分と開かずに次の電車が来るのね。しかも時間通りに。
あゆみは本数が多いのは都会だけよと笑っていたけど、時間通りに来るのは日本のどこでも一緒みたい。日本人ってとっても几帳面なのね。パリではストとかで電車が止まるなんて日常茶飯事だから、時間通りに電車が来るだけでもすごく驚いたわ。でもそれよりももっと驚いたことがあったの。私たちが電車に乗ったのはお昼過ぎ、だいたい15時頃だったんだけど、10歳くらいの男の子が大きなカバンを背負って電車に乗っていたの。しかも一人でよ。私心配になっちゃって、あゆみに「どうしてあの子は一人なの？親やシッターは一緒じゃないの？」って聞いちゃった。そしたらあゆみはきょとんとして「なんでそんなに気になるの？」って言うのよ。信じられない。フランスでは小学生の子供を一人で歩かせるなんてありえない。そんなことしたら親は虐待してるって言われちゃうわ。だからフランスの親たちは小学校の門に並んで子供たちを受け渡してもらうのよ。もちろんお留守番や車に子供だけ待たせるなんていうのも絶対 NG。 あゆみが言うには、門限はあるけど小学生でも普通に子供だけで遊びに行くんですって。シッターを頼む習慣が日本にはないからって。電車のダイヤにはあんなに几帳面なのに、子供に関してはこんなにおおらかなんて。日本人って不思議だわ。でも日本の治安がいいから子供だけで外に遊びに行かせたり通学させたりできるのかしら。あゆみは自分の子供の頃より今の方が子供の安全には厳しく対応するようになったって言っていたわ。昔は門限すらなかったりしたんですって。今は市や県の条例で子供だけで活動していい時間帯や入っていいお店が決められているみたい。子供の安全をないがしろにしているわけじゃなくてよかったわ。そういえばパリに比べて東京は治安がいいと思ったわ。だってあゆみに聞いたらスリに会ったことがないって言うんですもの。パリは田舎から出てきたばっかりの人や観光客は気をつけないとすぐにスリの被害に遭ってしまうわ。中には声をかける人とその隙に財布を取る人みたいに役割を決めて組織的にスリをするグループもあるみたい。観光客が声をかけられたら対応しない方がいいんですって。でも私も日本に来てから一度もスリに会っていないし、地方から東京に引っ越してきたあゆみもそう。スリがないわけじゃないけどフランスよりは少ないみたい。とっても羨ましいわ。そういえばもう一つ羨ましいことがあるの。東京の観光スポットを回っていて気がついたんだけど、日本には有料のトイレがないのね。あゆみが連れてってくれた上野動物園はその周りが公園になっていて、とっても気持ちのいい散歩コースになっていたわ。広いから途中でトイレに行きたくなっちゃったの。公園のトイレは無料でも汚いイメージがあったから、有料のトイレはどこってあゆみに聞いたのに全然伝わらなくて焦ったわ。結局公園のトイレに行ったんだけれど、そこがびっくりするほど綺麗なの。無料であんな綺麗に清掃されたトイレに入れるなんて羨ましすぎるわ。あゆみが言うには大きな公園のトイレは綺麗なんですって。小さな公園とかあまり人の来ない公園はあんまりおすすめしないって言ってたけど、そもそも無料なんですもの。文句言えないわよね。いよいよイベント当日、コミックイベントは人がたくさん参加するから、あゆみと私はすごく早起きをして会場に向かったの。その途中で朝ごはんを買うためにお店に寄ったんだけど、これにも驚いたわ。だってまだ日が昇りきっていない時間なのに、店内が昼間のように明るいお店がそこかしこで開いているんですもの。日本人は一体いつ寝ているのと心配になったわ。あゆみと行ったお店はコンビニエンスストアといって24時間営業しているんですって。パリにも24時間営業のビジネスマン向けのスーパーがあるわよ。でも食材や
日用品がメインなのよね。日本のコンビニエンスストアはコピー機があったり、荷物を送れたり、機能がたくさんありすぎよ。あゆみは朝食を買うついでにコンビニエンスストアで私用のイベント会場マップをコピーしてくれたの。こういうのすごく便利よね。フランス人もルールを守る方だけど、日本人はさらに規律を守っている感じがするわ。イベント会場もあれだけの人がいるのに、みんながルールを守って行動しているのが素晴らしかったわ。スタッフの人もとってもテキパキしているけど、何より参加者全員がルールを守るのが当然と思っている感じがするの。本当に最高の一日になったわ。今回の来日で日本人は勤勉で働き者というのが実感できたわ。フランス人も男女ともによく働く方だと思うけど、日本人はもっと自分の労働に誇りを持って価値を主張してもいいと思うの。日本の素晴らしさはそんなちょっと奥ゆかしいところにもあるのかしら。フランス人と一緒で争いが嫌なのね。日本とフランスの似ているところとして、非常にグルメ、食べることが好きということが挙げられます。フランス料理は非常に調味料が豊富に使われますが、長い歴史の中で洗練された味を追求するところは和食にも通じますね。その他にもフランスは登山などのマウンテンスポーツが盛んです。スキー、スノーボードなども山がないとできないスポーツです。日本も幅広い世代で登山を趣味にしている人がいますよね。スキー場もたくさんあります。山脈が多いという地形的な共通点がこういった似た部分を生み出しているのかもしれません。その他の共通点として、距離や重さを測る計量法が同じという点があります。計量法と言われてもピンとこないかもしれません。でも実は生活する上で計量法が違うとかなりストレスになります。例えば重さ。食べ物を購入するとき、価格の基準となるのは重さですよね。アメリカでは重さはポンドです。買い物のたびに1ポンドは何グラムと計算するのは大変ですよね。フランスは日本と同じグラムで計量します。その他にも距離や長さの単位がアメリカやイギリスではインチ、フット、ヤード、マイルとかなり迷ってしまいます。フランスは日本と同じメートル法ですので迷いません。海外から来られる皆様には自国の文化と日本の文化の違いと共通点を見つけていただき、良い思い出にしてほしいですね。最後までご視聴いただきましてありがとうございました。視聴者の皆様のご意見、ご感想をコメント欄までお寄せください。もしよろしければ高評価やシェアしていただけると嬉しいです。それではまた次回の動画をお楽しみに。